まあ兄様がついていたわけですし、中は私と小豆がいましたし、別に刺してる問題はないのですけどね。兄様が謝罪の証として熱い切符をしてくださる？そんなことまでされたら、女としても妹としても何も言えなくなっちゃいます。ではどうぞ。本当に？実の妹になんてことするのよ！殺す気？そうですよ。しぐれちゃんが極楽に行きっぱなしになっちゃってるじゃないですか。羨ましい。大丈夫です。でもちょっと余韻に浸りたいので、しばらくこのままで放置願います。うわ、さすがにちょっと引くわ。ブラコンもこじらせるとこの域まで行けるのね。怖いわ。でも、わかる。わかるよ、しぐれちゃん。余韻に浸るのは、終わった後の大事な楽しみだもんね。カショウさん、私ちょっと